ダークセイバーです。今回はトリコのヒロイン小松を楽しむ視聴者の反応集紹介します。それでは、どうぞ。小松というヒロイン、無料範囲でキスで回復するリンミテなんとなくフルコース調べたら全部、トリコと食べる〇〇なんでもない食べ物で締められててダメだった。このヒロイン、ラスボスの先取りしてる。愛は食卓にある。食事は分かち合った方が美味しい。愛する人とならなおさら。愛で腹が膨れるのかみたいなセリフよくあるけど、トリコ世界なら多分膨れる方法あるよな。割と早い時期に怒りでエネルギー生産するやついるからな。オートファジーデミトラのフルコースは思い出に味があるかというアカシアの問いへの答えではあるんだよな。グルメ細胞を持つ生き物はどんどん食って、どんどんうまくなるって設定だから人間も美味しくなるんだ。なんだかんだしっかり子供作ってそうな夫婦だと思う。男とイチャついてても家庭はしっかりしてそうだよねトリコ。小さい頃から適合食材食べまくってムキムキの赤ちゃんになるのかな。小さい頃からレッドに届くような。思い人の体液が体に合うって美しさとキモさの合わさりがすごい。100話以降初めて読んだけど小松とトリコの関係セリフ回しとかなんかあれだな。サニーが思ってたより速攻で出れる上に面倒見いいなこいつ。おぞん草の会はその。サニーは食の要素として映えを押せるのがいい。なんだかんだトリコが一番小松に心許すまで時間かかってる。不注意で一回殺してるしな。食運ってものがあって食事こそが一番の価値観である世界だから。そういう意味じゃ恋愛より食事関係の巡り合わせのが重要度は高くなる。過保護なゼブラと楽観視して一回殺してるトリコの差よ。しかもその一回のシーンが爆音だから、ゼブラの方がより際立つ。思い人の思い出がフルコースって美しさとキモさの合わさりがすごい。サントラのフルコースは思い出に味があるかというアカシアの問いへの答えではあるんだよな。キモいけど、BB コーンがあっさりフルコース入りしたのびっくりした。一応メインキャラのテリーの単独回だし。ゼブラ出てきてからが好き。俺が一番好きなシリーズはアイスヘルで二番目はカジノ。グルメ開発挑戦時に何が起きてるかもわからんままズタボロにされていくの好き。一応戦闘能力だと立ち向かえて入るんだよな。全力のレップナイフで猫パンチ一発引くのが限界なのを立ち向かえていると判断するのは。このちょっとだけどうにかできているってのが一番苦しいのが伝わる。BB コーン何気に設定は人間界の中だと屈指のすごい食材だしな。グルメ界の植物が糞を経由して持ち込まれるって設定いいよね。まあグルメ界から人間界に来るやつが希少だからあれではあるけど。無料範囲すぎてそのまま26巻まで買ってしまった俺はいいお客さん。いや確かです30巻ちょいで終わってなかったっけ?と売ってしまった。全43巻だよ。後から考えるとたかが下っ端操縦の GT ロボ一体に殺されるテリーの母親は、びっくりするほど弱体化してたんだな。後のテリーの霊を考えるとあの母親も飯食ってないんだろうな。妊娠抜きにしてもクローンだからグルメ界にいる奴らと比べると食事も戦闘経験も足りてないだろうしね。散々言われてるけどフォークが欠けたり影が骨だったり直接映さないグロ表現がうまい。BB コーンといえばグルメ貴族のおやつって触れ込みだったけどブルーニトロもグルメ貴族と呼ばれてたよね。彼らのことかそれともこの世界によくある貴族というワードにグルメくっつけただったんだろうか。人間界でも捕獲できるってだけでグルメ界の食材だぞ。気持ち悪いマザコンの人が出てくるのってまだまだ先?マザコンフルコースなら最終決戦だよあれ。フグクジラあたりで麻痺しちゃってたけど普通にベジタブルスカイを途中まで自力で登ってる小松もおかしい。食事シーンをも好きだけど調理シーンも好き。あの世界はグルメ細胞とかのおかげで普通の人間もパワーアップしてる部分があると思う。トリコとリンは結婚してたけど小松とメルクはどうなったんですか。小松もトリコと結婚したし。メルクマジで島袋キャラで一番可愛いからもっと見たかった。声が小さいのいいよね。そっちじゃねえよ。マッチもちょいちょい無謀な挑戦しようとしてるからそれで引っかかったんだろうな。刹那の書の弟子と小松で何かしらフラグ立ってた記憶。だけど結局最後まで特に何もなかったような。マッチは逆によく死ななかったな。小松美少女にしてもよくなかった?小松の逆ハーレム物語になっちゃうからダメです。人間界だとトリコは普通に人気者でスーツも着る社会人っていうのは当時でも珍しいし今でも珍しいキャラ造形だ。小松は兄折りのリポーターとくっつけるか。コプリコとか割と好きなデザインしてたのにその後登場しないのもったいなかったなぁ。ニワトラの卵は最終章に繋がる短編で好き。
小松イケメン化しようとしたけどなかったことにしたっけ。サニーと小松がキノコの森でキャッキャしてるの好き。正直小松が一番仲良くなるのに時間かかったのトリコだろ。だんだん小松が乙女ゲー主人公に見えてくる。パクロミヒロイン役として演じてます。リンは偽装結婚にしか見えないんだよな。四天王全員のヒロインだから。小松が女役の逆ハーレムと見せかけて四天王全員が小松にベタボレのハーレム展開。四天王だとゼブラが一番出れるのが早くて遅いのがトリコだったな。いろいろ特殊能力出てくるけど捨て上げて殴るのが一番だったよね。世界で一番小松姫だぞ。真面目に小松を女にしとけばもうちょい長く連載できたのではと思わないでもない。小松の活躍はヒロイン扱いされるのも妥当としても、小松よりヒロイン館内リンはちょっと恥じた方がいいと思う。男女だからヒロイン館内のはしょうがない。問題はそれ以外のまともな女性レギュラーがババアしかいないことだ。小松ポジションが女だったら女に嫌われるぞ。役割上リンが毎回同行する展開にはできないしな。女っ気は正直楽しむ漫画じゃないから女はノイズだったと思う。二代目メルクとか見ると全くヒロイン描けないわけじゃないと思う。島ブーにラブコメ描けとか正気か。結婚するのがヒロインじゃないのはよくある話だろ。小松の相手として用意されたっぽいけど特に何もなかったのの。小松は初期ぐらいの扱いが良かった。途中から持ち上げられたり好かれすぎてちょっと気持ち悪い。センチュリースープ編ぐらいの扱いが好きだった。実際に現地に行った感動とペンギンと出会えた偶然によってスープが完成するのいいよね。最後の方はハイハイ小松シェフ小松シェフって感じだったな。ヤオウ集合とかネオの生態とかミドラ無双とか面白いシーンはかなりあるけど全部主人公チームカヤの外なのはうん。さすがにトリコは目立ってたって終盤。ラスト前が偽装結婚式だからね。ちゃんとリンと結婚したから。即小松と旅に出る。回想がほぼ小松となんだけど、最終的に人肉食関係はやんわり消えてったけど、盛り付け行為の冒涜感すごく良かったよね。トリコが小松にコンビ組もうって言い出そうとするところ男子高校生かよってなる。別に料理人は複数の美食家と組んでも問題ないよねあれ。小松がすごいのか取り付いてる悪魔がすごいのかよくわからんようになったのが残念。小松僕で終わりには絶対しません。食材この料理人たまんねえ。食材も四天王も小松大好きすぎる。今食材の声が聞こえた。これで25歳なの面白い。意外と年いってた。頭身低いジャンクキャラにありがちなナチュラルにガキ扱いされるやつもしっかり踏んでるんだよな小松。島ブーのことだからクリリンのパロカなんかでわざとやってそうだけど。こいつ説ババアの仕込み場で見たセンチュリースープの具材一度に全部覚えてんだよな。考えたらスタートの時点で十分エリートだったなこいつ。25歳で五つ星シェフなのすごいな。25歳で IGO 直轄ホテルの料理長。実はヒロイン候補が複数いる。最終的には2930だったと思う。結構作中で時間経過するよね。同期の二人も食材の声聞けるレベルの料理人だったよね。トリコとの旅で成長した結果とかじゃなくて最初から料理長なのすごい。センチュリースープの再現って相当内容だろうに意外とランキング上がらんな。戦闘力ないからかな。上位層は質もそうだけど功績の数も相当だろうし恩恵をもたらした人や場所も多いだろうからね。レシピの公開をしてないからって言ってたでしょそこは。人間界ですら常人なら音圧で死ねるクラッカーが護身用にもならん世界だしな。天才じゃったか。レシピ公開したとしても小松と同じレシピで同じく作れるかどうかは怪しい。読み返してみると序盤のトリコは意外に小松にドライというかただの初め料理人としてしか扱ってなくてびっくりする。まあ最初から好感度最大なのも不自然なんだけど。まあ関数の割合で見たら結構早い段階でクソ小松連れてきたらよかったってなるからどうしても一度死んでみたいそうなんだ。トリコ初めて読んだけどトリコって割と小松に重くない？常人が死ぬレベルのクラッカー渡しといてあっ耳栓しろっていうの忘れてたわ。酷すぎるよ。序盤だとトリコからしてみたら特にすごい料理人でもないからな。話が進むにつれ思いのほかトリコの方がすごくないのではってなった。四天王が何か見込みのある若手ぐらいの立ち位置。最初は四天王すげーみたいな風だったけどは進むにつれ四天王より強いやつうじゃうじゃいないってなる。センチュリースープの再現、モルス流の発見、薬膳餅の時短調理開発、そもそもの料理人の減少拉致などでが重なってやっとトップ100入り。
トリコ以外の四天王が割と即落ちしてるから、逆に序盤の方は小松落ちしてなかったトリコは逆に耐性あると言える。トリコは四天王でも一番動いてめちゃくちゃ食材見つけてるし人間関係もかなり広いだろうしな。序盤の知って護身用のクラッカーでショック死だっけ？耳栓着用必須なのをトリコが言い忘れて死んだ。四天王の小松落ちがめっちゃスピーディーで笑っちゃった。ゼブラとかピラミッド着く前にもう落ちてるもんな。ゼブラに意見言える料理人って全然いなさそうだもんな。小松は正直者だし、トリコ以外の四天王は小松にほぼ即落ちしてたから、割と長い間小松に対して結構ドライだったトリコは思ったより攻略時間が長い。初期の四天王ってトップクラスの精鋭的な扱いだったよね。まあ人間界ではトップクラスの精鋭じゃねえの？グルメ界行ってる化け物除けば、ゼブラの即落ちは本当に笑う。野生の世界では死はいつでも側にあるんで痛みはするが死んだらそれまでよ。トリコはほら強さより食材発見とかの貢献度がすごいらしいから、庶民に手の届く範囲の食材発見しまくってたのかな。そりゃ人気も出る。ゼブラは小松にだけ出れると見せかけてなんかもう常に甘い。調べてみたら正式にコンビ組んだのがベジタブルス改編で100話くらいなんだよな。結成までだいぶ長かった。その後からなんかちょっとトリコさんが重くなる。ヘビーホールだから仕方ない。小松が美男子だったらめっちゃトリコとかゼブラに絡む二次創作に溢れてたんだろうな。美男子じゃなくとも結構ある。この漫画優秀な人材ポコポコ登場するから。小松くん僕の毒嫌がらないな。松の調理美しいな。こいつ調子に乗ったって正直に言ったな。美食屋は料理人とコンビ組むのが基本みたいに言われるけどなかなかトリコ×小松以外のコンビ出てこないよな。昔コンビ組んでたんだよみたいなのはあるけど。単身で食材調達できるようなクソ強い料理人が普通に出てくるからな。昔はサニーと小松で燃えてるお姉様方がよくわからなかったけど今なら理解できる。ピュアな片思いいいよね。小松に言い寄るやつ大体ムキムキのマッチョマンなの面白い。小松はグルメ細胞漏れてるし鍛えたら戦力にもなるんじゃないか。小松はあの包丁振り回してるだけで大体のやつには勝てそうだし、小松が使ってた包丁を懐に忍ばせておくだけで高級食材に巡り合えたりするのはヤバすぎる。最終的に小松誰と結婚したんだろう。気になるな。トリコはちょくちょくヘッザコがみたいな評価受けるけど小松は毎回いいじゃんしかされてない気がする。実際小松マジですげえからな。